皆さんこんにちは、こんばんは。今日はですね、前回の購入品紹介で紹介した、ポジョのパレットとセザンヌのチークを使いまして、秋メイクをねしてみたんですが、リップはね、こちらの前回装置した通りこんな感じなんですけども、チークがね結構いい感じになりましたね。はい。で、ポジョのこちらのパレットを実は今回のメイク動画で初めて使わせていただいたんですけど、全体的にですね、まあ発色はまあわかるかな、こんな感じのこうね赤なんですけども、基本的には良きでした。これから使えるパレットではあるんですけど、この通りねパレットがちょっとね色味的に難しい感じであったので、とりあえずなんだろう、まあこれいいんじゃないかと思う感じのものを使って今回メイクしてみたので、よろしければね、興味のある方最後までねできる過程を、ご視聴していただいたら嬉しいと思います。はい、そういったわけでメイクを始めていきます。普段はねこの、ナチュラルベージュケーキファンデーションをね朝は使っているんですけど、最近ねまたそれと同時に使ってるものがありますので、今回はそちらでいきます。下地なんですけども、ビセのカバーベース、これだとコンシーラーと下地が一緒になってるので、こちらを使っていっています。まあね、相変わらず目の下がねクマというかすごいんですよね。でそこでここさえね隠れてくれたら、あとはねだいたいあんまり隠すとこは私的にはないので、とりあえずちょっとねこう塗っていきまして、スポンジいろいろ使ってるんですけど、これを伸ばしやすくって最近またこちら使ってます。で伸ばしていきます。本当だったらカバーコンシーラーなので、まあ下地とコンシーラーが一緒になってるものなので全体的に塗ってもいいんですけども、なんとなくやっぱり目の下周りとかが多いかなっていう感じです。こんな感じでね伸ばしていきます。まあそんなに隠れてないし全体的にはいってないんですけども、このナーズの、ファンデーション、これがねちょっと暗めなので、自分で選べる福袋に入ってたものです。これを2つ混ぜて使っております。でまずこちらなんですけど、こんな感じでちょっと暗めなのわかるかな、こちらを足していくんですけど、少しでいいんですよね、こんな感じでね足すんですね。混ぜるとある程度まあそれなりの色ができます。こんな感じでね顔に塗っていきます。量をねいつも作りすぎちゃうところがあるんですけども、こんな風にやりまして、スポンジで伸ばしていきます。こんな感じでね、まだ肌に近い色になるので、はい、なのでね最近このやり方もしております。そうするとね、なんか2つとも、まあ、カバー力が高い方なファンデーションだと思うので、結構こう自然に仕上がるというか感じかなって思います。程よいツヤ感もね出ますね。やっぱ多かったんで手には残るんですけど、まあまあもし気になる点があったらそこをまた伸ばしていく感じです。パウダーはですね、やっぱこちらの、パラドゥのパウダーをちょっと軽くね伸ばしていきます。パウダーも結構ねカバー力高いので、これをで整えるとより肌が綺麗に見える気がします。まあ私の中でなんですけど、やっぱ目の下はね充電的にパウダーでも抑えます。こんな感じでちょっとなんですけどもね、はい、
伸ばしました。そしたら、まあ、前回もどっかで言ったんですけども、最近このパラドゥの、アイブロウか、チフレのものとか、あとユアグラムで書くことが多いんですけど、これがね最近なんかよく使ってる気がするので、これで眉毛を描いていきます。やっとねちょっと自分の眉毛の形が少し分かってきた気がするので、太めでこんな感じで最近は変えてます。なかなか慣れないですよね。やっぱりね、動画とかで通すとね、やっぱあのこの細いところが消えて見える時があるので、そこをしっかり描くことを意識してます。相変わらずユアグラムのもので位置をかあのコートして、ね、行ってますね。こちらの補助の、パレットを初めて使います。はい、ちょっとねどんな感じの発色かをとかもちょっと分かってないんですけども、とりあえずですねやっていきます。こちらですねをまず塗っていきます。右に鼻の形がついてますね。全体的にね塗っていきます。あ、結構すごくないですか。はい、感じでこんな感じでね。あ、これも多分ハイライト代わりに使えるかなって感じはしますね。綺麗ですね、まぶたが、うん。そしたらどうしようかなって思っているんですけど、このやつを使ってみます。二重まぶたより上にちょっと広範囲に塗ってみます。あ、これはね発色は薄めかも。やっぱちょっとオレンジっぽいんですけど、うん、ほらね結構塗っても目立たない感じがします。最後に使おうと思ってるのが これかこの上のやつなんですよ。今回はちょっと秋っぽくこちらを使います。でもこういう筆でこちらの下をね使ってみます。全体的に塗ってみよう。こんな感じですね。わかるかな、発色が弱いのかな。はい、こんな感じで全体的にね塗ってみます。ですね。あ、綺麗ですね、うん。ちょっと下まぶたに入れますね。ちょっとだけ入れてみます。囲むようにね。こんな感じですね。はい。ちょっとこっちでいいかな。こんな感じでいきたいと思います。使いやすい。ただあのメイクするのにどう使っていい組み合わせがねちょっといまいち難しいかなって印象でしたけど、使っていこうと思いました。次はこのアイラインです。パラドゥのいつものアイライナーで描いていきます。こんなわかるかな。ちょっと太めのような感じで入れました。こんな感じでちょっと太めに入れました。デザンヌのナチュラルチークの18番、ちょっと秋っぽいもので、チークをねしていこうと思ってます。腕はこれでいきます。本当はねこのついてるやつでもいいんですけども、あんまり発色は強くはないのかな、こんな感じ、わかりますか？秋っぽい。しかもいい感じですね。いいじゃないですかね。こういう色って、私なかなかチーク使わないですけど、あ、綺麗。いいですね。あれでもいいですね。アイシャドウ。こういう色のアイシャドウ。ね、ありますからね。でもチークとしてすごく綺麗ですね。今日のメイクにはこれいけてるっていうかいいかなって思いました。
綺麗です。でも保湿をします。しました。そしたらね、これも、北条のね、こちらの、スウォッチをね、前回しましたが、それを使います。こんな感じですね、うん、個人的に今回のメイク結構秋っぽくて好きですね。初めての使ったパレットなんですけど、アクセントの赤、赤って言ってもちょっとパキッとしたそういう赤ではないし、おチークも抑え気味で、このねリップも結構やっぱいい感じですね。あ、結構気に入ったかも。このメイク仕上がりはこんな風になりました。またいつもと違う感じの仕上がりかなって思います。というわけで今日はね、ちょっと髪の毛を下ろしまして、で最近ねピアスはこの感じのピアスをつけてます。はい、縛ろうかなと思ったんですけど、今日はちょっと下ろす感じで行きました。はい、仕上がりはこんな感じになりました。どうでしょうか。ちょっとアップで秋っぽい感じかなっていうのを、はい、個人的には思いました。やっぱりね、使う色でまた印象がね変わるんだなっていうのをよくわかりましたね。で今回は、北条のパレットとセザンヌのチークを使った、秋メイクをしてみました。今回もご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、高評価よろしくお願いします。Twitter、Instagram、フォローお待ちしております。YouTube は土曜日の夜、生配信をね、基本させていただいております。ツイキャス、ふわっちはもう最近できてないんですけど、一応不定期でね、配信をしておりますので、よかったらフォローの方とね、あと YouTube の生配信もね、皆さん、投稿というコミュニティのところにね、お知らせ、最近できてないんですけど、ツイッターでもお知らせをさせていただいてますので、よかったらお時間ある方遊びに来てください。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。